サイエンスのさまざまな研究の場で数多い女性研究者が活躍しているが、この分野はつい半世紀ほど前まで女性には固く門を閉ざしていた。加藤世知は理研の女性研究者第1号で、吸収スペクトルを化学分析に応用した科学者である。加藤世知は明治26年1893年山形県三河町を押し切りで生まれた。加藤家は庄内に水田800町部を持つ大地主だったが、祖父母が始めたアメリカ式の大型酪農経営が挫折。世知が生まれた翌年には酒田大地震の直撃を受ける。父親も家運の挽回を果たせずに亡くなり、継母と女の子の4人になって加藤家は破産した。女学校の3年だった世知は自立を目指して山形女子師範学校に再入学。卒業後庄内で教職に就き、翌年東京女子高等師範学校の理科に合格した。山形県から12人受験し、合格者は2人だった。継母の金も東京に出た。実家は鶴岡藩の家老をしていた名家だが、内職のミシンを踏みながら世知の学校通いを支えてくれる。大正7年女工士を出ると札幌のミッションスクールで教職に就いた。北海道へ行った理由を後に、給料が一番高かったからと語っているが、そこには思いがけない幸運が待っていた。クラーク先生で知られる札幌農学校は東北帝大の農学部になっていたが、この年独立して北海道帝国大学になり、農学校の第一期生佐藤章介が総長に就任。その佐藤総長が女子の入学を認めると言ったのである。世知はすかさず入学させてくださいと直談判した。美人すぎるから体制は望めまい難色を示す教授会も、結局専科生として入学を許可した。ひっつめ髪にまだあどけなさの残る丸顔、やや胸高の紫の袴、袂を軽く翻して足早にキャンパスを行く紅一点とあっては、学内外の話題となるのは当然であった、北大百年史は書いている。世知自身は女子師範の名誉にかけて励みましたと言い、女学校で教えながら足掛け3年で全専科25科目を修了。女学校を退職して大学の副主になり結婚。翌大正11年理化学研究所に採用され、化学分析の和田研究室に入った。ところが入所した月に長男を出産し、2年後には長女を産んでいる。女性の研究者には結婚さえ認められていなかったこの時代、理研には大正デモクラシーの寛容さがあったのである。その頃現代科学は光が発生する仕組みを電子の運動として説明する量子力学の成立を機に開闢以来の変革期にあった。
ヘベシーを利権に迎えた日の写真には、量子力学をヨーロッパから持ち帰った仁科芳雄や、セチの研究のきっかけを作った物理の福田光晴が写っている。加藤先生がそういうふうに多分地下なんかを抽出して分析なさっている途中に、こうろ過っていう操作があるんです。でそれを当時その部屋に遊びに来ておられた福田先生って高峰健の先生がご覧になってて、加藤さん何してんのって、見ればわかるじゃない、こしてんだって、ゴミ取ってんだって。そしたらふんふんっていうふうに福田先生が笑われて、加藤さんそれじゃ あの水の中に溶けてるようなゴミだったらどうするって言われて、その時加藤先生がハッとなさったそうです。でそういうものを見つける手段があるんだよっていう話になって、でそれが吸収スペクトルだということになったので、それじゃそれをぜひ自分がやりたいと、で加藤先生が思われたそうです。太陽光や白熱電球の白色光をプリズムに通すと、波長の順に並んだ帯状の光の像が得られる。これがニュートンが発見した連続スペクトルである。これに対して光を放射しない物質中に連続スペクトルの光を透過させると、その物質に固有の波長の光が吸収される。これが吸収スペクトルである。光のスペクトルで物質の正体を探る学問を分光学といい、理研の高峰研究室はその中心的な存在だった。セチは主任の許可を得て高峰研へ所内留学した。今日の化学分析はサンプルをセットするだけでハイテク装置が答えを出してくれる。こうした技術がなかった時代、セチが取り組んだ分光学の化学分析への応用は今日の分析法につながるものであったといえる。分光器の前面に資料を置いて白色光を当てると、サンプルを透過した光はスリットを通ってプリズムで分光され、後部にセットしたフィルムを感光させる。実は吸収スペクトルというものの持っている意味合いというものなんですけど、これは実は2つありまして、1つはですね、分析的な手法でその吸収強度を調べることによって物質がどのくらい入っているかということを非破壊的に測定することができる。それからもう一つは、その測定している吸収スペクトルを与える化合物というものは一体何であるかということを決めることができるわけです。そういう意味では吸収スペクトルというのは化合物の一種の指紋というふうに考えてもよろしい。言い換えれば、吸収スペクトルを見ることによって化合物を同定することができる。どういうものであるかということを判断することができる。この2つが吸収スペクトルを測定する上で大きな利用方法というふうに考えてよろしいと思います。セチが手がけた初期の代表的な研究にアセチレンがある。でアセチレンというのはもともと室温ではガス状態なわけですから、そのガス状態の吸収スペクトルを取っておいて、それを今度加熱すると、で加熱していて反応させた段階でまた吸収スペクトルを取るという操作をしてやりますと、元のアセチレンの吸収スペクトルと温度を上げた時のスペクトルというのは違ってくるわけですね。そこに明らかにベンゼンが入っていたということを実証されたというふうに考えているしております。このアセチレンの重合を主論文として京都帝国大学に提出し、昭和6年同じ理研の黒田知花に次いで女性で3人目の理学博士になった。はい、祖母がいてほとんど全部を家事をしておりましたので、接点という時は食事の時とかお風呂に入る時とか、そんな時以外はほとんどありませんでしたね。はい、どちらが懐かしいかともし聞かれましたらば悪いですが、祖母の方が懐かしいですね。それはいた時間が長かったですから、はい、母はもう夕飯前に帰ってきてできた夕飯を食べて片付けないで、あとは自分のというふうな生活でしたから、
私なんかがその何か よそのお子さんのように母親に甘えるとか何かねだるというそういう生活ではありませんでしたね、はい。長男の仁一が軍隊に取られた昭和17年、内閣戦時研究員として航空燃料の研究を委嘱された。世知は早い時期から燃料系の基礎研究に着手していたが、これを燃料の開発に役立つ研究に発展させ、炭化水素の熱分解や部分酸化による生成物を吸収スペクトルで確認し反応機構を調べ、昭和19年に論文として発表した。この年サイパン・グアムが陥落すると、そこを基地とする B-29 の本土空襲が激化。これを迎撃するため陸海軍は世界で2番目のロケット戦闘機を開発したが、燃料の開発が追いつかず飛べない。世知は実験場に出向いた。部隊長から燃料の燃焼熱のため炉が溶融すると聞いて、すぐに燃料の一つヒドラジンの 20% を水と交換することを提案しました。翌朝100人近くの署員が見守る中でエンジンテストが行われ、それが成功を見た時、利権の蓄積は大きいと褒めてくださいました。その後一機飛び立っただけで終戦を迎えてしまいました。そして長男仁一が硫黄島で玉砕したとの戦死広報が届いた。もう何年も経ってからだと思いますけども、先生が「いや仁一は生きてるかもしれない、だからどうしても自分は硫黄島へだけ行きたい」と。硫黄島へは何としてでも行ってみたい、で自分で探してみたいっていうふうに、それはもう先生の本当に心の底からにじみ出るようなお声で、そういう感じでした。戦後の昭和26年、世知は女性で初めて主任研究員に任命された。このそうそうたる顔ぶれは利権で育った人々である。定年後6年間嘱託として利権に残り、抗生物質の開発などに貢献。その後も学校の教壇に立ち、完全に引退したのは80を過ぎてからであった。加藤世知は生まれながらに身に備わった聡明さと一直線に突き進む行動力で現代科学の勃興期を生き、女性科学者の先駆けになったのである。